自然に生きるということ。僕の名前はピギー。僕は都会生まれ都会育ち。趣味は小さい頃からいつも一緒にいる花と遊ぶこと。花はいつも笑顔でとても優しいんだ。花が幸せな時は僕も幸せな気持ちになる。花が悲しい時は僕も悲しい気持ちになる。僕たちは心も体もいつも一緒の共同体なんだ。花が大きくなると、花はとても忙しくなったんだ。僕は花に何度も一緒に遊ぼうって言ったけど、花はお友達とばかり遊ぶようになってしまった。花はたくさんのお洋服やアクセサリーを集めてとても嬉しそうだったけど、それと同じくらい不満や文句も増えていった。そして花の素敵な笑顔は少しずつ消えていった。ある日、突然僕たちは住み慣れた都会から町外れの山奥に引っ越すことになった。花は大きな声で泣いて自分の部屋から出てこなかった。仲良しのお友達にさよならを伝えてとても悲しそうだった。新しいお家は自然がいっぱい。近くには川が流れ、さまざまな生き物たちが暮らしていた。たくさんのお洋服やアクセサリーを集められなくなった花はつまらなそうだったけど、僕はとても嬉しかった。だってまた花と遊ぶ時間が増えたから。僕たちは昔のように一緒にかけっこをした。雨の日は水がたくさん集まることを喜び、台風の日には家の中でのんびりと過ごせる時間を楽しんだ。花の忙しい生活は自然のリズムに合わせてゆっくりになっていった。すると少しずつ花にあの頃の笑顔が戻っていった。ある日、川の近くを散歩しているとおばあさんに出会った。おばあさんは一人で川辺に座り、宝物を探すように石や木の実や花を拾い集めていた。僕が近づくとおばあさんはニコッと笑って僕の頭を優しく撫でてくれた。それから僕たちはすぐに仲良くなった。でも少し離れたところでその様子を見ていた花はあまり乗り気ではなさそうだった。次の日もその次の日も僕はそのおばあさんのところへ行った。仕方なさそうに花もついてきた。するとおばあさんは川の石や木の実を使ってアクセサリーを作ってくれた。ほら、綺麗でしょ？花は最初戸惑っていたけれど、少しずつ笑顔になっていった。いつの間にか二人は夢中で話していた。花はおばあさんに町には大きな建物があって、かわいいお洋服や便利なものがたくさんあることを話した。すると突然おばあさんの顔が険しくなった。花が「どうしたの？」と聞くと、おばあさんも昔同じ町に住んでいたことがあると話してくれた。おばあさんはしばらく町に住んでいたが、また今の場所に戻ってきたらしい。花が「どうして町から離れてしまったの？」と聞くと、おばあさんは「花が大人になったらわかる」と言って、その日は帰ってしまった。花は不思議そうな顔をしたけれど、その時はそれ以上は考えなかった。新しい生活に慣れた頃、僕たちは久しぶりにあの懐かしい町を訪れた。花はお友達に会えてとても嬉しそうだった。
花は自然の中での暮らしや川や森の話をお友達に話した。でもなぜか花のお友達はつまらなそうな顔をしていた。そして花からまた笑顔が消えていった。お友達に会えたのにどうして花が悲しんでいるのか僕はとても不思議に思った。お家に帰った後も花はしばらく落ち込んでいた。次の日、花はいつも通りにおばあさんに会いに行った。おばあさんは花がいつもと違う様子に気づいて「どうしたの?」と聞いた。花は「お友達が変わってしまった」と話した。するとおばあさんは「変わったのは花の方かもしれないよ」と優しい笑顔で伝えた。花は「どうして?」と首をかしげた。おばあさんは花は大切な宝物を手に入れたことを伝えた。その宝物とは平穏な心じゃよ。自然の中で大の字になった花はゆっくりと目をつむり深い深呼吸をした。そして突然あんなに大切にしていた自分のお洋服やアクセサリーを他の人に譲ってしまった。それでも花はとても満足していた。その日から花は前よりも笑顔が増えていった。そして自分に足りないものに不満や文句を言うのではなく、すでに持っているものに感謝の気持ちを伝えるようになった。僕は町外れの山奥に住んでいる。趣味は小さい頃からいつも一緒にいる花と遊ぶこと。花はいつも笑顔でとても優しいんだ。花が幸せな時は僕も幸せな気持ちになる。花が悲しい時は僕も悲しい気持ちになる。あれから一つだけ変化したことがある。それは僕たちが自然のリズムに気づけるようになったこと。僕たちは心も体もいつも一緒の共同体なんだ。